私たちは300年以上の歴史を持つ太極拳の発祥の地を外国のテレビ局としては初めて訪ねることができました。太極拳発祥の地は黄河のほとりにある陳家港と呼ばれる農村でした。村に入ると夜明けとともに太極拳の練習をする村人の姿があちこちで見られ、足で地面を叩く力強い音が朝のしじまを破って聞こえてきます。陳式太極拳第20代を継ぐ陳慶陽さんの一家は、家族9人が太極拳の名手として知られています。村の人たちは普通朝食の前に1時間ほど練習をして、それから農作業に出かけていきます。就往下沉，往下沉，这个工艺，上，水花低点，水花往下低，好，冷静，来。どうもお疲れ様でした。你们刚才辛苦了啊！練習中お邪魔しました。どうも。你们今天练习的挺好啊。お父さん、太極拳のそうですね魅力というのはどこにあるんでしょうか。太极拳的好处就是第一锻炼身体啊，这个是肺结核啦，这个是这个什么这病是这最有效的了，也帮助消化，这多种多样病都可以治疗。将来は何になりたいの？你长大了想干什么？练武术。武術の選手になりたい。武術の選手というと、なんか大会に出て優勝して有名になりたい？你也想将来参加练武术，当武术选手，参加比赛了什么的，想吗？那里带。那将来要去找对象的时候，也得有个希望，也是最好是练太极拳、练武的，是不是？是的。まあなるべくそう。基準下来。それで一緒にやりたいと思います。なるほど。そうですか。再见。再見。再見。陳家港は人口がわずか2100人の静かな農村です。この村では子供も含めておよそ7割の人たちが太極拳の心得があるということです。村の老人たちが祖先から伝わる秘伝の技を子供たちに教えています。この村の子供たちは幼児の時には太極拳を見ながら育ち、7歳の頃から練習を始め、17、8にもなると技が身につくようになると言われます。太極拳は現在5つの流派に分かれ、それぞれ特徴を持っていますが、最近の中国武術界ではこの村に伝わる陳式太極拳が全ての流派のルーツであるというのが定説のようです。年寄りたちは子供たちに祖先の武勇伝を語って聞かせています。陳式太極拳の起源はおよそ350年前の明朝末期ですが、その極意が親から子へ、子から孫へと途切れることなく伝えられてきています。皆さんにちょっと一言ずつ長生きの秘訣を教えてください。我是有些时候就跟他摸骨头一样，到哪个都去了呢，成天没点精神气，看刀看多了，看还老害臊。俺们都那有那10来岁时候都早点去。
慢慢练，慢慢到对练个天人，别要精神了。你现在我这样一起了，我就是前几天见我这腿了有病，我这吃顿饭，感觉身体也没有变。我这练了个太极拳，还治高血压。为啥呢？这是拉开的，这一拉开的，它的气往地下去。他别人这样拉呢，能站不動。太極拳と例えば少林拳法が戦ったらどちらが強いでしょうか。我只能说陈家沟，陈家沟历史以来有高手不少来访，没有取胜过。因为我们太极拳，我们陈氏太极拳有这个特点，就是快慢相间，就是它不是速度均匀，它是快慢相间。有啥？有快有慢。刚开始你还是刚开始柔劲的时候，慢点，练慢点，就是柔劲要活，要练活，就是练圆。到发力的时候比较快，还像那个发力的慢的话，那速度都跟不上了。这发劲的时候拧腰就快，以腰劲儿就丹田劲儿把它发出来，就是快速的运用出来。快的啊！この3人は新式太極拳の四天王と呼ばれる名人達人たちです。新式太極拳の大きな特徴は、その動きが柔と剛を兼ね備えており、手や足などの鋭い動きと体内に蓄えた気力を一気に爆発させる呼吸法とが一緒になって恐ろしいほどの攻撃力を発揮することです。武術のスポーツ化が進む一方で、堅くなに古来の武術を守り続ける拳法がここに存在しています。